はい、どうも、こんにちは、こんばんは。おはようございます。R です。ダークソウルですね。続けてやっていきます。よろしくお願いします。プレイというか、動画として作るのはちょっと久々になるんですけども、もうずっと稼ぎをしておりました。はい、というのもですね、武器強化してみようかなと思って、武器強化しました。バスタードソードと強化グラブをプラス3まで上げて、なんだっけ、アストラの直剣もプラス1にしています。使えるようにもしています。ステータスを進行14にしています。で、その結果、アストラの直剣を使う必要はありません。バスタードソードと強化クラブだけで十分です。十分ですっていうか、こっちの方が若干じゃない、めちゃくちゃこっちの方が強いです。困りましたね。困ったですね。で、コメント早速ありがとうございます。しまった、あれ、コメント返してないかな。あ、コメント返してるか。 結構前になっちゃうんですよね。なんかね、城下伏町周辺でね、またある見落としがあるらしいんですけど、ちょっとわからないんで、そこに関しては。で、いきなりカットして探すのもね、時間かかっちゃうので、あるか見つけたところ、あ、ごめんね、その前に、ここでね、もうさっきの石なのかな、あれ、剣士ぶっ飛ばしてたら、R も手に入れましたよ。石の体験ね、筋力40必要なやつと、盾、石の体験、魔法ね、物理のカット率とか、魔法のカット率がすごく高いので、これを使えればと思うんですけど、見ていただければね、もうプレイ済みの人はもちろんわかるし、あ、そっちじゃないよ、ロック。こっち、石の体験と、まずね、装備するでしょ。これはまずいですよね。ね、こんなんなんで、ちょっとかなり剣は使えないと思います。どうせ弾かれるだろうし、むしろあんなんじゃ弾かれるどころじゃないですよね。で、盾なんですけど、盾もね、これ、おい、いやーと。いやーと。こんな感じですね。ただ、一回、これ走りながらやると若干ごまかせますね。で、走る分には大丈夫なんですよ。ずっと構えて歩いてる分には大丈夫なんで。ただ重さがね、重いんで、ね、ゴロゴロになっちゃうんですけど、これのカット率がどのくらいなのかは、またちょっとわかりません。はい。で、今回は、それとは別で、前に言ったと思うんですけど、ここなんか動きそうだなと思ったって言ったんですけど、これ、やっぱ動きます。動くっていうか、破壊できます。大丈夫かな？ちょっと剣振ったら動いただけなんで、動いたというかダメージが入っただけなんで、襲いかかってくるかどうかはちょっと分かんないんですけど、構わず、お、すごい、180ソウルももらえちゃった。これから毎日木を 伐採しようぜ。なんで知らぬ土地です、ここから。なんだ今、なんか赤いものが見えた気がした。ですね、何が聞こえる？わからない。もうすでに4000ソウルぐらいだと、装備じゃないや、ステータス上がりません。レベルが上がりませんので、やっぱ武器の強、うわ、なんだ、タコ、うわ、なになになに、いた、エイか、エイ変える？緑化装。一応回復しておこうか。やっぱね、でもね、回復があると油断が生じて隙が生まれるんで。ね、あんまりありすぎてもね、どうせ死ぬ気がするんですよね。で、なんだっけ？一時的にスタミナの回復速度を上げる。あ、総門があれば何にも必要ないものですね。これだけ？
まだ先があるか。すごいな、これ。なんだろう。エイにも見えるし、エイじゃないか。ヒラメとカエルを足した感じかな。まだ下がありますね。ここから回り道できる感じなのかな。どこかショートカットコースなのかもしれない。いやー、これほんとね、強いんですよ。これ下手するとね、でもね、バスタードソウルよりも、強化グラブとかの方が強いんですよ。困ったことにまた。攻撃力はバスタードソウルの方が強いんですけど、多分ね、属性、打撃の属性が乗ってるからなのかなと思います。標準、そう、バスタードソードって、これ斬撃に、そう、このゲーム斬撃っていうものがなくて標準なんですよね。前も言った感じですけど。斬撃、標準と一つ突き刺す形のやつと打撃なので、ここはなんだ？ここ前、俺が落っこっちゃったところか。草と戦って、草刈りデスマッチした時に、落下しまったなしのとこですね。そう、なので、石の敵に対しても、ああ、間違えちゃった。いちいち持ち帰るのがめんどくさいんで、装備を軽くしています。うわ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 、お上手。ただ、口来るかな？来るね。よし。ああ、でも3体か。走ってくるわけでもないのかな？うーりゃ。今120？ 200だってね、食らったのが。ああ、強攻撃じゃないから。あらららら。あいつ引っかかっちゃってんのか。引っかからない方は、あいつが引っかからないか。先に、じゃあ、やつを、ボコしましょう。とにかく裏取っちゃって、まあ、後から、後ろからね、5、6回、危ない。カエルが、今、来ていただきました。あ、痛い。ダメージがね、非常に低く、被ダメージがかなりきついので、そこがね、大きな問題なんですよね。今、かわしたんですか。ちょっと早めに裏取って、ね、あと5回、1回、2回。で、ひるませて、よし、これで終わりです。パパッてやって終わり。で、赤ガエルを、一撃で、ちょっと、これでいいかな？ってゆるや、あ、これやっぱ打撃、バトルアックスの方、バトルアックスじゃねえや。この方が強いですね。はるかに強いですね。まあ、標準っていうのが、まあ、きっとバランス武器なんですよね。で、打撃と、ということはやっぱ一つが効く敵も、いるのかな？なんかそんな感じだよね。あ、ここって下、狭間の森か。もしかして。あ、びっくりした、あ、びっくりした。ドキッとしちゃった。リーチが短いんでね、危ないわ、危ない。うわ、80しか食らわないですね。あ、効かないですね。ちょっと、クソソウルですね。お、高名な騎士ソウル。こんなとこで死ぬなんて情けない。あ、でもここで終わりか。下に、なんだっけ、ハイドラ的なものがいるわけではないのか。うん。じゃ、ここはこれで終わり？ちょっとぐるっと回っただけ。あ、違うな。こっち道ありそうか。え、ないですね。下に降りられないな、多分。んー、でもなんかどっか道があるのかな。で、マップの端作戦で行こうか、そしたら。あ、ここか？
ここから来たのかな、これ。どっから来たのか分かんなくなるかな。ねえ、ある、こういうとこだからな。のしのし行っちゃうぜ。かがり火でもあれば、儲けもんなんですけどね。結局ね、より、おう、びしょ。寄り道になって、申し訳ないんですけども。ほらー。危ない。でね、これ回避ボタンね、押しすぎると回避しちゃうんですよ。ほらー。二度押しすると、ね、体力が続く限りこういう動きになってしまうので、狼の指輪。あ、ここ、降りたら死ぬ感じかな？ちょっと見てみようか。これ近くですよね、最初の。強靭度が上がる。あ、これで防御力が上がってるのか。多分。強靭度ってそういうことだよね。説明を見ようか。グイン王の四騎士、深淵歩き、アルトリウスのもの。体験を振るえばまさに無双あった。何言ってんの？でも、鎧アップエフェクトが、アイコンが出てるんで、きっとそういうことでしょう。防御が常に上がっているとかな。ステータスでなんか、強靭度。あったあったあった、強靭度。右上、あ、ごめん。ここですね。攻撃を受けても崩されずに耐える度合い。ハイパー、スーパーアーマー、ハイパーアーマーですか。あ、これさえあれば、ずっと、ひるまず殴っていられるっていう、狼というよりは、なんか巨人感がありますよね。巨人の指輪とか、そっちの方がね、いいですね。雰囲気的に。あ、でもこれで終わりかな？そっか。どこか道に、ね、新しい道、があるかなとちょっと思って行ったんですけども、アイテムだけかな、この感じだと。まあでも瀕死になって防御が上がるものよりは、無理くりダメージ稼ぎに行けるアイテムの方が良かったかもしれないですね。はい。じゃあ次どうするっていう話ですよね。あ、じゃあもうこのまま、今7000ソウル？ここは実家か。このままさ、じゃああれ行きましょうか。月光町さんをちょっとぶん殴りに行ってみましょうか。やっぱりもう避け方とかね、立ち回り方をわきまえるとかなり、有効なね、攻撃っていうか、やれてるらしいので、じゃあ俺もなんか、どうしようかな。そろそろ持久力上げたいんですよね。だから、あんまりね、武器強化、ちょっと待ってね、破棄して。一応ね、草びいしは、買えるだけ買ってあるんで、まだ、パワーアップはできるんですけども、あんまりね、一瞬でね、溶かしてしまうようなことになると、やっぱかわいそうなので、月光町さんが。多少ね、やっぱ持久力も上げていった方がいいでしょう。装備重量がね、増えるんで。で、持ち替えがやっぱめんどくせえので、あ、よしよしよし、少し余裕が出てきたね。これはまだ誰かな？あ、これだとコロコロになっちゃう。なんか難しいんですよね、こういうところ。よし、これでいきましょう。まだ2800ソウルあるのか。武器強化に関してのソウル使用量が非常にないとか少なくて済むんで、やっぱお手軽なんですよね。何をするにしても。それは武器鍛えて、
ね、殴ればええやろという感じになるんですけども、じゃあここですね、問題どうするかですよね、実際問題。相手が魔法を使ってくるんで、やっぱり魔法避け盾を使った方がいいのかなと。まあ、魔法シャットアウトはこれ、一番この盾なんですけど、石の大砲盾がね、使えるのかどうかなんでね、ちゃんとシャットアウトするのかどうか。あ、ごめん。でもさ、マイナスって表示されてないんだよね、これ。そのステータスとかを見ても、物理攻撃力マイナス66、これ攻撃力なんで、あくまでダメージカット率に関しては特にね、怒られてないんですよ。なのでちょっと試しに使ってみようかなと思います。で、もしね、思いっきり削られるようだったら、まあ、しょうがないし、削られないんだったらいいんじゃないっていう形でね、やってみればと思います。めっちゃ削られるんですけど ちょっとすぐ外して。で、ここ月光町さんはすぐ近く、全然試してなかったんだけど、近場で逃げるのがいいんじゃないかなと思いまして、とりあえずこう逃げるっていく形、なんとなくもやってるんですけど、かなり当たりですねこれ多分。あ、もうこれスピード乗っけて逃げればこれどうにでもなりますね。あとは極太レーザーですね。あれだけどうすんのっていう。こう無敵を利用できるんだ、いくらでも。行くで。お、すごい、すごい、スネークやってんだけど。おら、お前よくも今までやってくれたな、おら。危ね。で、ここからもう一撃、届かない。これならいけるかもしれないな。極太レーザーが来た時にダメですね。そこの、橋、あれ？ごめんね、また見つけちゃったよ俺、アンチを。なるほどね。あっちに行った時は、先方でいくらでもどうにかなるっていう感じですね。向かって行っても大丈夫だね、これ。攻撃、お尻の方には、あ、ないね、多分判定が。無敵で抜けられる程度のスピードなんだ。で、もちろん針の方もね、どうにでもなる感じで。おら、こっちはどう？あ、全然ですね。あ、怖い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 。とね、打撃がやっぱ強いね。早くこれ以上のものを見つけたいですね。おっと。なるべくね、やっぱかっこいい、やっぱかっこいいのは、俺もさ、俺もかっこいいのが欲しいからさ。いてえ、何今の。新しい技出さないで待っていいですか。ちょっとアンチでいくぜ、もうこんなもの。やめてくれ、死んじまう。ここに来てちょっと本気出すのやめてもらっていいですか。わからない。技の、出がわからない。昼間ねんだ、おまけに。今現在。ああ、
これちょっと危ねえな。あ、で、おまけにあんま持続もないですね、この子に。あの レーザーに対してこれでやれないときついぞ。あ、いけるかいけるかいけるか。よっしゃ、やったぜバカ野郎、手こずらせやがって。月光町のソウル、これで草が出てきてさ、ボコボコにされたらたまったもんじゃないよね。やったよポルナレフ、とっとと。ちょっと先に進みましょう。で、問題はね、総門の盾とかこんなものをちょっと装備してる、あの暇がなかったね。ただリーチがね、恐ろしく短いので、密着できる、まあ、もしくはその間合いをねきちんと分かってればいいんですけど、知らぬ相手にね、間合いは分かんないですからね。どういう、ロックはできない。遺体なのか。見張り塔、仮装の鍵と生殖の種火。鍛冶屋だな、これ。なくなっちゃったのか。なくなっちゃったっていうかさ、これ石じゃないか。ねえ、石化しちゃってるんだけど、黄金的なものが。おい、だったらその傷地とか、傷地なのかな、鉄槌なのか持ってきな。 R ちゃん、 R ちゃん、これ名前 R にしてるけど、これあれですからね、 リチャードですからね、リチャードの R ですからね、これ間違わないでくださいね。フロムソフトウェアの名もなき主人公はみんなリチャードでね、統一していく形にするんで、なんだったら別にそれ垣根を飛び越えてもいいくらいですからね。5866ソウルあれば、微妙ですね。1レベル上がるかどうかですね、すでにそこまで自分はもう来てしまった。あれ、ちょっと待って、これで終わりなの。あ、じゃあここもう庭に来る必要はないと。なるほど、武器的には十分な力を我々は得ているようですね。はあ、よいしょ、あ、痛い痛い痛い、死んじまう。大丈夫、3回殴ればひるまない。よし、4回殴ればひるむ。よーらー、で、終われば、呪いも消えるので、まあ、いくらでもやりようはあるということですね。よし、んー、じゃあ帰りましょう。とっとと。帰れるかな。まあ、別にね、死んでも6166ソウル失うだけなんで、おい、邪魔すんじゃねえ。俺はとっとと帰るんだよ。あ、ちなみに、なんだっけ、この種火じゃないや、ここでね装備強化できるアイテムもね2000ソウルで買っているので、まあこれができるんですけども、武器の進化っていうやつはここではできないみたいですね。よし、じゃあ持久力、危ない、上げましょう。レベル30くらいまでは持久力上げたいですね。草刈りの分際でやっぱダメージはね入るんですよ。草の方が入るん、あ、じゃあごめんね、ゆりゃって打撃武器の方がやっぱ入るんですよ、不思議なことにね。110ってなってますけど、これね、縦切りっていうか、これするとね、これ107しか入らないんですよ。まあ誤差なんですけどね、これダッシュ攻撃とかが横っぷりなんで、ね、一撃目は安定してね、こっちの方が入れられるんですけど、やっぱね、ダメージポイントの1とか2の差でね、
勝った負けたはやっぱ厳しいんで、ちょっとまあ1300ソウルじゃちょっとね、進化もクソもないかもしれないですけど、ちょっと見てほしいですね。My, that's a rare ember you have there. I've seen one of those before. It's the ember of a divine blacksmith. Might you consider leaving that with me? I could produce divine weapons with a flame such as that. ん？神聖の種火を渡しますか？お、別にいいよ。あげちゃうよ。欲しいなら。Thanks for that. You've made a fine decision. You soon shall see.あ、ここから進化させるものが必要なのね。これがあれかな、またコメントをいただいてありがとうございます。これプラス5まで強化すると、ありがとうね。プラス5まで強化すると、まあ、属性武器になると、属性がつけられるらしいので、その時にあの火事のやつが必要なのかな。ということはもう必要になってくるってことだよね。あれが手に入ったってことは、とっととその進化させようぜっていうことなんだよね、きっと。ただそれ専用のさ、武器専用の、多分武器だけじゃなくてアイテム、まあ、例えば、まあ、この辺のものなのかな、謎のドラゴンウェポンとか。あ、そうだ、なんだっけ、月光町のソウルってどっかにないの。莫大なソウルを獲得するか、他にない武器を生み出せる。生み出せなかったんですが。Still closed. Still closed. あれかな、別に、あ、もう一回会話をするとこれを預けてみないかとかになるのかな。生み出すっていうコマンドがちょっとわからないんですけれども、ちょっともう一回話してみる。あ、特に何も教えてくれない、言ってくれないね。買うわけでもない。だ、今後ちょっと早い段階でこのアルドリウスの紋章っていうものもとっとと集めってか、あの、購入したいですね。こっちじゃなくて、あれかな、あの小ロンド遺跡の方の鍛冶屋さんに持っていくと、お、珍しいソウルを持っているじゃねえかって言ってくれるのかもしれないですね。ちょっと行ってみようか。ハロー。ハロー。It's beginning to wonder when you have your materials. ダメですね。特になんか。なんかできるわけじゃないですね。Come back soon. ああ、じゃあちょっとせっかくなのでもう武器を強化しちゃいましょうか。このなんかちょっとしたソウルがあってもしょうがないので、バスタードをプラス4にして、で強化グラブもプラス4にして、まだ余裕あるな。じゃあこれやって、でバトルじゃないや、あ、しまった、石が1個体、あ、ここで買えるか。あー、ここ売ってねえのか。あー、じゃあ堂々巡りになってしまうけど、あ、これが進化になるんだ。強化グラブから魔法の強化グラブになる。お、ん、お、ん、ん、あ？ちょっと物理が差があるか。これは何なんだろう。攻撃力が高められる度合い。ああ、バトルクラブは、あれ、バトルクラブ、強化グラブか。強化グラブは強化グラブの方が。Goodbye, then.
良さそうですね。ありがとうね。でもあれなんですね、やっぱ使えないっていうか、なんていうのかな、月光町のソウルは使えないんですね。使い道がまたちょっとわからんな。何かその時が来ればあるのかな、それともあれかな、さっさとなんかソウルに変換してしまった方が早いかな。莫大なソウルっていうぐらいだから、まあやっぱね、5万ソウルくらいはいただかないとと思うんですけども、どうですかね、皆様の莫大なソウルの相場、1万なのか、ね、3万なのか、5万なのか、まあ、10万まではいかないでしょう。ってなんか言い出すと、あ、5万もちょっと怪しいかなっていうふうになるよね。1万ソウルかな、そうすると。2万ソウルぐらい欲しいですね。この2万ソウルで、そのアルトリウスの紋章みたいなものを手に入れられたりすると嬉しいんですけどね。何分 ?34 分か。あれ?あ、いいのか。じゃあ今回はこれにて終了でいいですかね。まあ、あとやれることといったら、まあ、バスタードソードをちょっとプラス5にしておいて、で、強化、進化か、進化すると、あれかやっぱ魔法のバスタードソードとか、なんだか魂のバスタードソードとかになるんですかね。ほら、この子帰ってきてるんだよ。おかえり。Well, where have you been? I'm glad to see you're safe. 全然そう思ってなさそうなんだよな。闇村はどうしましょうかね。あ、そうそうそう、伏町ね。伏町周辺で行ってないところと言われてもなんだよな。できれば行きたい。あれじゃないっしょ、あの竜のところじゃないでしょ。あそこはもう多分くぐっちゃえば終わりなので、そことは関係ないと思うんだけど、まあ、なんか見落としてる場所がね、あるらしいので、